さあペナント実況をやっていきましょう。今回は国際大会からですね、インターナショナルベースボールカップ2024年オリンピックってことか。さあちょっとこれはですね、またまた見てみたいのが日本代表のオーダー、山田哲人選手ファースト、2番ショート坂本選手、やっぱ大山選手選ばれるか。大山選手 FA まであと1年、大山選手欲しくなってきたね。やっぱギータ4番だ、ちょっとトレード決まってほしいな。佐野選手、佐野選手5番打つの、ちょうちでも使わないとじゃん使わないとじゃん。あ、上林選手いい選手ですね。あ、上林選手もいいです。28歳かまだ。 FA 今季取得。こうやって眺めてると誰が欲しいか分かりますよね。甲斐拓也選手ね。うん、中村翔吾選手もなかなかにいい選手ですが、渡村選手、相澤選手、なんか絶対選べっていう選手入ってない気がするけど。お、涌井さん選ばれてるな。涌井さん通算成績どんな感じだろう。あ、ここ通算成績出ない。お、高梨投手が選ばれてますねって感じらしいですね。ちょっとアメリカ戦があれば見させてもらおう。アメリカ戦あるやん。アメリカの強さをやっぱ体感したいんよな。あのショートまた選ばれてるかな。よし、菅野が投げる。やっぱアメリカ戦といえば菅野でしょうというところありますね。一つオリンピックってアメリカ出るのかな。アメリカ代表はトリプル A の選手とかなのかな。戦いを繰り広げています。日本対アメリカインターナショナルベースボールカップ一次リーグの模様をお届けいたします。解説は、いやー、なるほどね。上林選手と大山選手、来年トレードできるならしたいけど、でもベンチには、まあ、言えるだろうけど誰をのけるんだ問題が出てくるからな。いやー、これがアメリカ代表ですよ皆さん。相変わらず強い、相変わらず強いな。でもうちもほら全員ほぼ400超えだから、これだ、このショートだ、僕が言ってんのずっと。25歳だからね。やばない。パワーヒッター。ちょ、このスコット、スコットほんと探さないと。なんで今年外野探してたんだ。まあ、そろそろ坂本選手落ちてくるんで、来年も全力でスコットを探しましょう、もう一回。25歳っていうのが若手に、何に含まれるのかがただわかんないんだよな。中堅って何歳からだろう。ちょっと調べたら出てくるはずだから、調べよう。今25歳。もうお前40歳で総力91ってすごいな。うん、ブルックスもいい選手だ。これがアメリカ代表です皆さん。いやー、すごい。アメリカ代表ピッチャーはね、大したことない。ピッチャーは日本の方がやっぱすごいんですよ。これが初球。この動くボールね、ちょっとわざとゲッツーにしていく感じ。さすがアメリカ代表だな。おう、おう、菅野が。打席にはツーラン打たれちゃった。大山、連打でチャンスを広げた場面となっています。さあ日本、ツーランで思い出したんですけど、今日ずっと金足農業のツーランスクイズ見てて、なんかやっぱ何回見ても感動するなと思ってたんですよね。あの冷静なNHK のアナウンサーがそのツーランスクイズに驚きすぎて、おっとセカンドランナーも走っている、ツーランスクイズだーってちょっとね噛むっていう、あの NHK のアナウンサーが。それ落とすなよ。代打代打。バッターボックスには代打の岡本、日本ピンチヒッターを起用してきました。赤星さん、この代打はどういう意図でしょうか。いいピッチャーだな、ね、ペレスはさすがにこっち来たら使うな。右バッターを起用してきたんでしょうね。はい、これだけ止まったら抑えるだろうな。低め打った、高いバウンド、一塁アウトでスリーアウト。さあ先ほどのシーンリプレイで。でも分かんないんですよね、真相は闇の中なんですよ。本当にこの選手たちを発掘できるのかどうかは、それはアメリカが勝つよな。日本、残念ながら。あのショートだけめっちゃ欲しいわ。もう本当だって火の打ちどころがないもん。あれでまだ徳野を育ててつけられるってやばくないって思うんだよな。そもそも500超えてるって結構やばいんですよね。ということでもうスキップしていきますけど、ちょ、ギータとのトレードって、おいし、
決まった決まったぜ決まったぜ聞いた。これまた作り直さないといけないけどね、全部。柳田という文字が見えないけれども、ああ入ってる。よ、4番センターですよ4番センターですよ。ちょっとこれベストオーダーだけ作りましょうか。いや、ギータ来たよね。ギータ来たよ。ギータ1番センターそのままなんか作ってたオーダーのところにもうそのまま1番センターに入れるのが、やっぱギータっていうのはやっぱり結局1番で使うのが一番面白いかなっていう、そういうとこありますけどね。やっぱギータは1番で使うのが一番面白いと。うん、バーロー結構ほんと育ったね。バーロー逆境も行こう、コーチで。バーローめっちゃ育ったな。だって森友哉より星の数で言うと上っていうね。梅ちゃんも負けてらんないというところではありますね。じゃあ梅ちゃんもう育たないからな、なかなか。捕手リード上げられるかな。もう梅ちゃんは捕手リード上げるしかないよな。まあいいか、先にコーチが余ってるのはもったいない気もしてきたんで、大舞台つけようかな。いやー、坂本世代もこれでそ、なんかいっぱいいるしな、嬉しいですね。ホールアップでもいいんだけどな。でも山田哲人選手がこれはさすがに将来的に1番を打ちそうな気がするんで、まあ、片目打ちだけ取っときましょうか。その後盗塁上げて本当に1番いけるって感じにしようかな。内野安打が悪いんだけど、まあそれは気にならないんで置いときますけどね。とりあえずギータってだから坂本選手と同じでもう育ちはしないというか、まあ、これから落ちていくっていう段階にはあるんですけど、もっと早めに育ててあげたかったな。もう三振とかは多分消せない気がするんだ。あ、でも守備職はいける。三振克服はもうできないと。守備職でしょ。じゃあコーチいるし、よしよしよし、守備職はまだいけるんだ。守備職大舞台で取れるから意外といいぞ。ということで、ベストオーダー絶対変わってるんで作らないといけませんと。まあちょっとコンピューターが作ったベストオーダーで言うと、山田哲人をのけているだと。山田という文字がどこにも見えないのが、まさか2軍か。あ、ダイソーで使う、贅沢な。やっちゃこれはこうじゃない、さすがに。でもちょっとコンピューターの意見には賛同しかねるな。いやー、ちょっとまだ今年は走力77とかあるんで、ホームランも打てる1番バッター、4番でもいいんすけどね、実際。4番にするか。今年は4番で使うか。岡本選手よりさすがに、ギータの方が、4番っぽいな。チャンスもええ。今年4番、来年1番。1番山田哲人。うん。2番坂本。3番岡本。4番柳田。5番村上。6番鈴木誠也。7番、すごい打順だな。7番レフトに吉田正尚、すごい打順だな。やっぱこう。で、こう。よく使う。足立選手、守備機を。すごい打順だな、これ本当。周東選手を使えよ。ダイソー。でね、この和田選手もめっちゃ育ってるからな。で、代打。根尾選手は、まあ、守備にしとく方がよく使われるのかなという感じで。まあ、ここ3人守備もあって、代打も3枚あって、ダイソーもあって。聞いた、途中交代。もうベテランは途中交代でいきますよ。全員途中交代でベンチメンバーも使っていく。聞いた、まあ盗塁 D だから4番でいこっか。
うん、うん、もう打順は基本これでいこう。1DH にして、で指名打者にはやっぱ佐野選手かな。でここは森友哉選手にしていくと。バーローも守備になって、でここで根尾くんは代打になると。まあ、キャッチャーなんで9番にしてあげて、でなのでここはバーローにして、みんな使っていくような感じでね。で 1DH を 2DH に OKOK、 これだ、とんでもないチームになったぜ。お、インターナショナルベースボールカップは準優勝、韓国に負け、え、韓国そんな、韓国はあんま強くないんだけど、見てる感じで。これグレンジャーとかいう選手も取っちゃうんだな。もうお金がキツキツや、これでもう取れないんで、グレンジャーとかいうの取っちゃったな。まあ24歳だからね、これから育つでしょ、万能でしょ。いやこれはレギュラーで使いたいからな、将来的に。1番もいけるな。ちょっと気になるところの基礎値上げようかな。走力 A にしたい、やっぱり AAAA ってなると気持ちいいから。パワーはきついと思うけど、でその後ミーと右をもうひたすら上げる。あと阿部ヒとか取りたいけどな。疲労回復引く。あ、じゃあ走力 A と盗塁 A でどっちかの時だけスタメンっていう、左の時だけ出すような選手でもいいか。まあでも現状、あ、外野の守備固めでめちゃくちゃ使えるな。はいよ、足立選手いいかな。足立選手7試合しか出てないから多分そんなに使われる感じじゃないんだよな。だったら外野の守備固めでグレンジャー、代打3枚あるから、ネオ選手は守備のままでいいよな多分。なんで変えんねんお前、ええ加減にせえや。はっ、ふざけ倒せ。この期間に一体何があったというんだ。ここは変えられてないのか、こっちは変えられる。ふざけ倒せ。1はこうか。 1DH の時にキャッチャーに森友哉選手が入ります。そして佐野選手が指名打者に入ってこの辺に置きます。そしてグレンジャー代打をもう一枚増やしたいんで、ネオ選手を代打にします。こういうことですね。こういうことですね。でこっちバーローですよ。あれか、やっぱ 1人でも選手のその加入とか逆に脱退があったらもう必ず変わるようになってるっていう、まあそういうことだろうな多分。投手の方変えてないだろうな。よし、投手の方は変えられてない。OK。いやー、いいチームになってきたよ。ちょっと負けてる負けてる、ギータが来てから負けてるとか言われたくないから頼むよ。さあ、ドラフト選手はもう発掘し終わったのかな。61人、
今年はね、さっき確認したらね、一人だけやばいピッチャーがいました。これ絶対調査しよう。もう絶対ドラフト1位かなって感じですね。うん、圧倒的ドラフト1位、その選手が。まあ、まあ、この選手はちょっと気になるけど。そうだな。野手は、ショートなのに守備下手すぎだから違うし。おお、白坂だ。どっちかだな。どっちかって感じでしょうね、おそらく。行くのは。いや、ちょっと楽しみなドラフトですよ、それ。はい、クイック。クイック以外もうそんなにガーッと上がるもんはないよね。そう、こういう人にクイックは使っていく。お、高橋幸投手、制球上がってきてる。でも制球の上がり具合って本当に星の数にあんまり反映されないんだな、なぜか。いや、やっぱリリーフは存在感取りたいよな、もうこうなったら。まだ24歳だから時間かかってでも取ろう、それは。まあ、左アップかな、じゃあ。西野投手とかも出せたけどな、今思うと。トレードに。もうこれ上げられるもんないんで、はい。岡本選手パワー S 行きたいんだよな、もう上げられるものもそんなないんで。いやー、ネオ選手、お、使われてる使われてる、しかも3割打ってる。いやー、もうレギュラーで使っていきたい、どっかで。来年ね。結構使われてる、でもいい感じで。さあ、佐藤選手、代打を取りましたと。で、三振消してからが人生のスタートです。周東選手もな、ほんとまだまだ、まだまだ上に行ける選手だからな。守備職とか取るといいけど。でもバント A にしてからミートあげようかな。中山ライト君がめっちゃ育ちそうなんだよな。いつ覚醒が来るかみたいなとこあるぞ、もう。中山ライト君が結構育ちそうだよと。湯浅も育ちそうだよと。覚醒が来ないとはさすがにきついよ。覚醒が来ないとさすがにきついよというところですね。まあギータ、それ時間かかるよね、絶対。まあ今怪我とかもあるから多分。あ、岡本選手とか、なんだろう、疲労かな、疲労で下げてんだから。まあ、結構回してるな、いろいろ。まあいいけど。まあ回していけ、回していけ、どんどん。え、グレンジャー使ってるし。まあまあいいし。まあいいわ、もう好きなように回してくれ。コンピューターの思う通り、いろんな選手使わないともったいないから、もう1、2軍めちゃめちゃ移動するような設定に僕はしてあるんで、いいよ。そうする方がいいよ。ちょっと今の選手登録皆さんぜひ覚えておいてください。この後にもう一回見るんで、2週間進めてどれくらい変わってるのかっていう。もう優勝したけどね。グレンジャーめっちゃ上がってるし、打順。高橋周平使うな。あ、岡本が怪我してるからか。あ、怪我、めっちゃ怪我しとうやん。報告が来てないで、あ、僕がさっき報告しないにしたからか。めっちゃ怪我しとるやん。みんなめっちゃ怪我しとるやん。めっちゃ怪我しとるな。やっぱめっちゃ怪我出るな。
まあ、ベストオーダーは変わってないだろうからおそらく。めっちゃ怪我しとるんや。だからいろんな選手使われてるんだ。やっぱこうやっていろんな選手取っといてよかったな。今ちなみに2軍から上がってきてる選手はじゃあ、おいいね。おこの選手結構押すね、コンピューター。この選手はどうなんだいと。他にもうちょっと佐藤とか使わないのかって思っちゃうけど、となるとネオ選手とかもっと使ってほしいけどな。あでも36試合64打席結構なんかいろいろ使われてる。スタメンでも使われてるわってことは。なるほど、やっぱだからベンチ枠を充実させないと絶対その強くならないってずっと言ってたのが、まあこういうことっすね。現れてますね、ここに。それはクイック行きたくなるけど、クイックはね、ちょっと上の方の人たちに置いておきたい。お、能力覚醒してる、バンバ。これバンバン育ちそうだな。やっていきましょう。能力覚醒見落としてないかなと。鉄道はまだまだいけるよ。1年に2人ぐらいだいたい能力覚醒するイメージあるんで、絶対見落としてるんだよな。さあ秋広くん能力覚醒してくれマジで。だスピード型っていうのがね、一つきついとこなんだけど、でもやっぱ将来性はかなりありそうなんで。あ、大平能力覚醒したんだ。なるほど、だからそんな押されてるんだな。大平能力覚醒か、ドラフト3位。結構使える選手に確かになってますね。まあ、グレンジャー取っといてよかったな、じゃあ。結構使われてるんで。これどうなんだ、また120勝微妙な感じになってる、怪我が多いから。あれ62人、まあいいや、大体毎年これくらいなんだよ。さあ320から360、まあドラフト1位候補ではある。外野手か、なんかもう一人いましたよね、こいつっていう人、これだ。まあ一人しか取れないだろうからな、その辺は。おお、だいぶみんな戻ってきて。お、ネオくんセンターで使われてる。頑張れ、結果残すんだこの期間に。グレンジャーより僕もネオくん派ですね。お、藤原選手が一軍に上がってきてますよ。結構いろんな選手使うな。お、ほら見てこれ、いろんな選手使ってる。大平、岩浅、いいねいいねいいね。1、2軍がこう入れ替わりが結構あるっていうのは結構好きだな。めちゃくちゃ好きだなその感じ。いいじゃないの。さあ吉田輝星投手急速アップ、いつ上がってくるか、上にね期待したいところですけどね。力配分取り切ってほしいけどな、菅野投手今年中に。もう来年になると取れない気がするんで、それで山浦はな、左、うん、ここで右ミート上げとくか。山浦も使われるでしょ。山浦あんま押されてないな。山浦押していきたいんだけどな、個人的には。
120勝いってるかな、マジで微妙な気がする。あー結構強いな、2位で取れたらって感じだな。でもさすがにさっきのピッチャーが1位かなっていう感じですね。こいつも一応調査しとこう。120勝うわー結局後半に結構気がするって、まあ途中交代にしてね、ベンチメンバーもなるべく使うようにしたり、そのなんならねえ疲労溜まったら2軍落とすっていう設定にもしてるんで、だいぶそのケアはしてるんですけどね、それでもやっぱりこう厳しいところはあるということなんでしょうね。もう神の手しか取れないかなさすがに。うん、まあ代打取っとくのもあるけど先に、まあでも神の手かな、結構時間かかるんで。村上選手パワー上げるのめちゃくちゃ時間かかんな。さあネオ選手、ひーふー、いやー結構132打席立ってたんで、どこで使うかなんだよな。ただ問題は、いやライト君絶対強くなるよな。俊足攻守、攻守を生かそう。うん、藤枝はちょっと今年グッバイかもしんない、君の運命のかもしんないですね。いやめちゃくちゃ和田選手も育つやん。ちょっと待って、和田選手は本当にまず完璧なダイソーにしとかないとなんで、この2つ絶対取んないといけないな。さあ周平選手代打ついて400いきましたと。代打つけちゃったらこれ取れるから取っとこうかな。まあサードで岡本選手怪我したら絶対出るんで、よし、グレンジャーは絶対それを A にしてと。ということでさあ、行ってるかな、行ってるかな、どうでしょう、どう思いますか皆さん。120勝行ってると思いますか。120勝はこんなに難しいとは思わなかった正直。ネオ選手397、いや初球もいっとこうか。でミート DD にしてだな、ミート DD 総力 A にして、疲労回復 B にして、まあさあどこで使おうって感じですね。やっぱ3割打ちそうなんで、見てる感じ使わないとさすがにもったいないな。まあ、周東選手も使わないともったいないレベルなんですけどね、これ。まあ、ミート練習するか、そろそろ。さあ、見ていくぜ。言っててくれ。いや確かにずっと伸ばしてるよ勝利数は、年々伸ばしていってるけど119。ほら開幕戦菅野に負けた分じゃんねえ、開幕戦菅野に負けた1勝、去年より2つ伸ばした。でもきつー、こんなきつい。うわやっぱ菅野すごいわ、22勝ですよ。しかもやっぱ菅野すごいわ、やっぱ大山選手ですね。これは絶対大山選手欲しいですね、これは見てる感じ。山田哲人選手30本いってるじゃん、素晴らしい。
ぱ鉄道はいいな。ちなみに違う、ギダとか打ちはすんのかな、しないわな。トリプルスリー狙えるな、来年トリプルスリー狙おう。ということでここの、えぐいてシーズン出れない怪我ってこう意味です。これまあ能力は落ちてないからよかったけど、えぐいていつから、なるほどな、そんな怪我もあったのか、えぐいて。やっぱ怪我の報告だけもらおうか、いつの間にか怪我してるもんな、じゃないと。いや山本由伸出れないのえぐいて。やっぱこの3人がスタミナ限界まで投げるべきだな。この3人はもう打ち抜いてすごいわ。やっぱりうん、千賀投手もフル活躍、松井裕樹投手が結構打たれてるのは気になる。2割8分32本25盗塁、まあ三振も消えたし、来年これで盗塁も上げるし、で片身打ちも取ってるし、確か今来年こそトリプルスリー行きましょう。いや坂本選手能力落ち始めたとはゆえ3割5分9厘17ホームラン8盗塁、素晴らしい。いや村上選手もすごい気がしてるな。岡本選手は本当安定していい成績残しますね。ギータ、いやギータいいね。でもさすがに4番じゃないかなっていう。来年どうだろう。まあでもアーチ4番かな、ちょっと悩ましいところですけど、まあ村上選手はやっぱ5番ぐらい任せるのがいいですね。せいやいいねいいね。おお吉田選手もいいですね。結構走るんだな、うちは。まあ盗塁積極的にはしてるんですけど、確かに。でまあここだよな問題は。バーローと梅ちゃんは同じぐらいの打席数、やっぱ森友哉を出すべきかってなるよな。捕手リード上がんないからな、練習しても。トロサキ選手さ100試合出ましたね。やっぱりここは補強して正解だったというところでしょう。ネオ選手ね、いやレフトワンチャン、吉田正尚の星の数は超えるよっていう。まあだから左の時だけネオ選手にするっていうのはありますよね。全然いろいろ考えて来年それで使ってみようか。佐野選手ね、高橋周平選手ね、もったいないぞともったいないぞと、こんないい選手がいっぱいいるのね。いやてかいろんな選手使ってたっぽいよな、ほんと。足立、佐藤、山浦、あ、中島は呼ばなかったの、1軍に。でも、秋広選手も1軍に呼ばれた時ありましたもんね。ここも呼ばれてたな。湯浅も呼ばれてたな。ここはめちゃくちゃなんか呼んでたイメージ。ここも呼んでた。ここも呼んでたね。OK、OK。そんな感じでいろんな選手を使っていけばよいと。まあ、いうところですけどね。高橋幸投手、まあコントロール上がってきてはいる。まあ数年やればオールディーぐらいになるでしょう。結構いろんな選手こう育ってきてますからね今。ちょっと援護は本当つけていこう。よっしゃ、菅野間に合った、ナイス。でリリースとかは確かこの辺はこれからもまだ取れるはずなんで、この辺取っていくか。まあクイックからじゃあ550までいったよ。さすが菅野だな。さてつと来年トリプルスリーを取るために盗塁アップや。でまあ左ミートとかも上げてあげればね、うん、いいでしょう。村上選手はパワー S 絶対いきましょう。
湯浅選手とかもな、こうどうにかして、まあ、バーンと上げとこうかな、タイプ的には。さあでも正隆選手も400いったんだよな。ネオ君を使うためにこの吉田正尚選手をトレードに出すっていう手ももちろんなくはないわけですよね。でも来季もしかしたら代打かもしれないんで、まあ代打も取っとくか。もう取るもんがないから、代打は割と早めに取れるんで、そんな経験点いらないことを考えるとそうなのかな。よし、シーズン終了まで一気にいきましょう。まあもちろん日本一と。119勝ですよ皆さん、119勝ですよ。来年こそ頑張りましょう。ご視聴ありがとうございました。ぜひ登録高評価お願いします。また次回の動画でお会いしましょう。さようなら。